くお願いします。はい、よろしくお願いします。辰です。お久しぶりです。ご無沙汰してます。よろしくお願いします。先生ね、また9月に仙台までお越しいただいて、お話いただくことにはしてるんで、はいはいはい。この時のテーパーはおそらく福島フィフティになるんじゃないかと思いますし、3月に福島フィフティの試写会、ご招待いただいて、でもう大感激して、もういろんなところで発言してたらいきなりコロナがどんどん動き出しちゃった、ね、映画館自身が動けなくなっちゃったでしたよね。でも本当にあれね、3週ぐらいはあれしてたんですけど、ダントツトップで、そう、ダントツトップでした、ダントツトップで行ってたんだけども、映画館自身が閉まっちゃいましたからね。そうなんです、そうなんです。いやでも先生も見た、この駅、もう駅簿を読んで、もう大興奮でした。ありがとうございます。でやっぱりその私がこんなこと言ったら僭越ですけど、やっぱりそのすごいね先生。どこが特にあれだったんですかね、印象的だった。やっぱりね、一番印象的だったのは、もうみんな分かってたことなんだけど、厚生労働者の問題と、それからやっぱりその私もこれ研究会ずっと発信してたんですけど、なぜ中国から止めないんだと。1月の終わりの段階で、中国を動くの入国を止めるべきで、そんなもん習近平さんの訪日とかオリンピックとか、そのインバウンドとか、私らは経営のことを見てますからインバウンドの大きさ分かってるけれども、高梨出ると、中国を止めない限りダメで、この中国止めないってことの一点において安倍政権、そこを私もどっちか擁護派だったんですが、これに関してはものすごい滞在を犯しているって発言をしてたんですが、そこに一冊をものすごく深く書かれているので、あと中国の内情ですね。そうですね、いやこれね、もうその感染症っていうのは、はい、とにかく感染国、まあレッドゾーンだけども、これからの入国を止めるのはこれは基本中の基本で、そこから全てが始まるものですからね。その通りです、それをしないという、しかも、はい、私がもうこの本でも最初から強調してるわけだけども、1月21日から、その、この厚労省がやったのが、武漢から来る飛行機に対して、あるいは上海から来る飛行機に対して、質問票配布。そう、子供魂もありますか、咳ありますかって。ね、って、それないって書いたら、それで終わりですよ。その通りです。いや、それでもう、それはざるなわけですよ。それで私はこれで、この本にもずっと書かせてもらいましたけど、当時から、その、はい、今、その中国の隠蔽社会といってもですね、SNS でその映像発信がありますから、これがすごかったんですよ。1月のもう、中旬から下旬のもう武漢の阿鼻叫喚の病院のありさまが次々発信されてましたので、でこれは恐ろしい感染力のある、そして死者がボンボン出てましたから、もう医療崩壊、あまりにも患者が多すぎて医療崩壊をすぐしてしまったわけなんだけども、それでその積み上げられたそのこの遺体袋ですよね、これまで映像発信してましたから、だからこれは大変なことになるぞっていうことを私ずっとツイッターでも言って、早く入国禁止しろっていうことで、それでやったけども、それで、加藤厚労大臣をもう早く更迭しろということまで、発信してやったけども、全くこの安倍政権には響かなかったですよね。そういうことですよ。それでね、1月のその26日から27日のところで、その向こうが、その中国が、海外の団体旅行も禁止したんですよ。禁止しましたね、はい。禁止した。それによって、日本に来るのが数字のビザ、個人ビザの人たちが来る、あれになって、確かに数はだから減ったわけなんだけど、ましたね、日本は結局、その湖北省のに2週間以内に滞在を、その人はダメだっていうのを、その2月1日からやるけど、それ以外、フリーパスだったわけですから。そういうことですね、だから個人ビザで来てる人はどんどん入れるということで、だからもう国家の危機管理というか、感染症のイロハの意も知らないというのが日本ですよね、そうですよね。これは厚労省がなぜそうなのかというのをかなり、ちょっとここでページを割きすぎたかなというぐらいそれでこんな分厚い本になっちゃったんですか。でも一番のその病巣の中心ですからね分厚くなっちゃってね、それでも、いやこれはもう新種はダメだっていうふうにだから4月のだから最初の予定ではもう、
あの他に私書かなくちゃいけない本が結構あるもんで、うん、それをどけてこれを出すということで、はい、あんまり時間もかけられないから、うん、とにかくゴールデンウィーク前に、うん、まあ、警鐘を鳴らす新書を出そうということで、はい、それで動いてたんですけど、はい、ちょっとそのもう事態がこれ特に3月から世界に向かってすごくなっていったじゃないですか、うんうん、はい、そうでした。加速度的に同じような失敗、日本と同じような失敗をしているところもあったし、うん、これはとてつもないことになるぞっていうことで、うん、そこで単行本に切り替えてもらったんですよ。なるほど。それで出版社の方はもう4月に出してもらえるもんだと思ってたもんだから、うん、はいはい、ね、そうでしょうね。ちょうどの私は1月の末に札幌にいたんですね。で2月の頭から雪祭りじゃないですか、うんうん、その時ちょうど内藤も一緒してたんですけども、うん、いっぱい来たじゃん中学、うん、もう雪祭りなんてとんだこの雪祭りでいっぺんに北海道やられる。だからここでもう北海道でもいいから、うん、もうとにかく入国っていうか中国からの観光客止めないことには雪祭りなんて道内全部来るわけですから、うんうんうん、いっぺんに来ていくことになる。うん、これものすごい危険な状態で、ちょうどあの札幌でセミナーやってたもんですから、それで発信して、そうですか、はい、そうですか、で次の日ね、千歳空港に向かうときに札幌駅が、うん、やっぱりその、うん、中国の方々がもう5万といって、あとマスクのね、うん、もう買い占め、駅の売店で、すごい状態、もうこれはもう、どこがブレーキ踏むのか、もうとにかく入れるのを止めなきゃダメだと、もうその入れるのを止めればあるけど、雪祭りのおかげで実際にその北海道が最初にやられましたもんね。やられました。やられました。だから道としての、 あの緊急事態宣言出して、まあ、いう時は、まあ、抑え込めましたけれどもね、また、また大きくなりましたけど、やっぱりあの北海道の最初の、なんていうんだろう、ばーっと増えたところに、なんか全てが縮図があるなと思って見てました。いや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 、だからね、これ、まあ、安倍政権は、うん、まあ、他の政権よりはマシだろうということで、はい、この対中国とかも最初の方は、うん、いい政策を取ってたから、うん、まあ、支持もしてたわけだけど、うんうん、もう今回はもう、ちょっと失望で、まあ、うん、がっくりきましたね。まあ、そうですよね。それで、とにかくその2つ の、 その足かせがあって、うん、1つは、まあ、はい、習近平の国賓来日というのが1つあって、うん、で、もう1つは東京オリンピックって、この2つにあまりにもとらわれて、はい、最も大切な国民の命を守るという政治家の使命を、ね、大前提捨て去りましたね。はい、あの先生の方に出てきますけど、中国当局の方からあまり大ごとにしてくれるなというような申し出があったと。でそのことがものすごく精神的な足かせになってしまったんだと。そうなんです、詳しく書かれてますね、うん、これがね、私もちょっと官邸のサイドの人たちにそういうのを聞いてたんですけど、うん、はい、本当にそうなのかなって思ったら、うん、もう時事通信がもう記事にしたんですよ、 あれを。あれ勇気があるなと思ったんだけども、はいはい、実際にそのこっち側が聞いてた話がそのまま記事になりましたので、ちょっとびっくりしましたけど、うん、いや、それでね、これだけの失敗 をしながら、やっぱりその日本人の衛生観念、うん、そうですね、そしてから、それから、うん、他人にうつさないというこのマスク文化、うんうんうん、そしてもう世界に冠たるこの医療従事者の、うん、この使命感、うん、責任感、ね、モラルですよね、はい、これでここまでその死者を少なくしたわけですから、うん、はい、まあ、奇跡ですよね。奇跡ですよね、うん、だからその、後の方でこの本の最後の方に近いところでその、はい、アメリカのそのフォーリンポリシー、これ外交専門誌なんだけども、うん、はいはい、国際関係の専門誌なんだけど、うん、ここがほらもう分析し尽くしても理由がないんですよ、うです、ね、もう日本が助かる理由が、ね、それで書いたのが何かって、うん、日本人の他人を思いやる心が勝ったんだということをもう書かざるを得なかったわけ、非常に象徴的な記事だったので紹介させてもらいましたけど、はい、やっぱりその奇妙な勝利っていう表現よくされますし、ね、まあ、本当にその先生も書かれてるし、世界に言われてる国民の勝利ですよね。そうですね、だから麻生さんが言ってそれとね、うん、それとね、ほら前回ほら
台北のあの花園飯店で講演をさせてもらう、はい、あれ2018年の9月か10月で、そうですね、10月ですかね、10月ですかね、はい、あれその翌月、来月のこの、うん、統一地方選で惨敗しますっていう話をさせてもらったんですけど、はい、あの花園大飯店の隣が和平委員ですから、うん、ああなるほどなるほど、あそこが2003年の、うんうん、あの SARS の、はい、この台湾感染死史上、感染症史上、はい、最悪の日と言われる、これが2003年の4月24日なんですけど、私はその時に あの辺りにいたんですけど、取材してたんですけど、はい、その時に、うん、花園飯店の隣のこの和平委員が突然シャットアウトになったんです、はい、あなるほど、それで見舞い客も全部封じ込まれまして、うん、なるほどなるほど、これ一番象徴的だったのは、はい、あそこ駐車場が中華路からそのまま入れますから、うんうんうん、そのままトイレに行ったタクシーの運転手まで出れなくなっちゃったんです、はあ、それで安全に、うん、それで阿鼻叫喚になって、うん、出してくれ出してくれの、うん、それでひどいじゃないか、俺は関係ないんだ、俺はトイレに来ただけだ、うん、私は見舞いに来ただけだって、うん、それも全部封殺されて、なるほど、大変な騒動になったんだ。それであの和平委員のその、はい、SARS の時のこの騒動というのが、うん、そのまま要するに院内感染が強くなって、うんうんうん、台湾中で院内感染が起こって、はい、うん、それからやっとそれから3週間、2週間から3週間経って、うん、やっと和平委員が落ち着いてきたときに、今度は、はい、すぐ隣の万博の国営住宅の方で今度また感染爆発になるほど、はい、それで悲劇、要するにもうこの、うん、大変な目に遭うわけなんだけど、はい、その時にほら陳水扁政権がその、うんうん、今と違ってですね、今の蔡英文政権と違って、うん、ねじれ現象だったんですよ、あの立法、立法とね、国会が、うんはい、立法院が、うん、国民党がこの握ってましたから、はい、特措法を一つ作れなかったんです。だからもう何もできなかったわけ。なるほど。その教訓を今回全部活かしてますから。またこの5問の中に出てくるけど、台湾の政策論ってのはもう徹底してますもんね。徹底してますよ。徹底してる。で、やっぱり蔡さんのもちろんリーダーシップもそうだけど、やっぱりその天才が何人かいて、その人たちに完全にこう、すごいすごい任せながら。すごいすごい。ね、えそれがね、だからこのもうこの蔡英文政権の前からそうなんですよ、うん、というのはその今回取材してて驚いたのは、その蔡英文政権が参る、うん、このできる前の年、はい、2015年段階で、はい、アビガンを備蓄してるんですよ。あ、そのようですね。これのアビガンを備蓄してるってどういうことって、うん、輸入特約ですよ。特別輸入契約してるわけですよ。でそれをなんでアビガンかって言って、そのインフルエンザ、はい、これがこの感染爆発した時に、うん、そのこのウイルスというのは細胞の中に入ってきて、はい、それで遺伝子これに、うん、これを複製してそれで放出して増えていくと、はい、でそうすると一般の薬は、うんうん、この放出を阻害する薬なんだと、うんうん、でそれは備蓄してますと、はいはい、しかしアビガンはその前の複製段階を阻害する薬なので、うん、メカニズムが違うから、うんうん、両方とも備蓄するということで、これを、ね、富士フィルムと特別契約で、うん、特別輸入契約で備蓄してましたって言うんですよ、うんうん、いやこれはもうちょっとレベルが違ってるんですね。ますね、あまりにも、ね、って、うん、日本とレベルが違いすぎて、全く違いすぎる。メカニズムの、うん、ここの細胞のそのこれに取り付いた後、ウイルスが、うん、その複製して放出する薬がもうすでに持ってますのでと、うん、その前段階の複製を阻害する薬が、これはメカニズムが違うということで、特別契約を富士フィルムと直接して輸入したんですって。そういう説明なんですよ。レベルが違ってて。レベルが違いすぎる。もう日本と台湾のレベルの違いは、少年野球とプロ野球の違いなんですよ。いや、本当ですね。
そのぐらいだと思いますね。だからもう、うん、あ、これはもう話にならないということで、うんうん、それで聞いていったらね、はい、その、あの、びっくりするのは、はい、その亡くなったその一番最初にこのチャットでこうあれ、あの、拡散させたその李文亮医師のチャットの段階で入手してるわけです。いやそうなんだよね。でそれを、いや偶然入手しました、偶然入手しましたで、偶然を装うんだけど、うん、装うね、うん、全く違いますよ。これ全部ネット貼ってるんですか。うん、うん、そうなんだね。そうすると、うん、台湾は、うん、あの、例えばその私たちから考えても、はい、例えば、まあ、仙台であろうと東京であろうと、うん、エボラ出血熱を警戒しようとかってそれは思わないじゃないですか、うん、その通り。エボラはだってアフリカのそうですね、ですから、うん、日本に来るまではものすごいこのあれをたどってこなくちゃいけないから、うん、なかなかエボラっていうのは致死率が高いから、うん、周りがバタバタ死んでいくから、うん、あの菌自身がここまで来れないわけです。来れないよ、そうですね。日本まで来れないわけです。うん、しかし、うん、この一番私たちがこの見なくちゃいけないのは、うん、これは SARS にしても、うん、この鳥インフルにしても、うん、この豚にしても、今回の新型コロナにしても、うんうんうん、全部発生源は中国。中国ですからね。その通りです。それで中国をウォッチしてれば、うん、日本人がこの危うくなる、うん、その感染症のもう9割がカバーできるわけです。そういうことですね。そうすると、うん、これをどうカバーするかっていうのが、これ一番重要なわけじゃないですか。思います。それが全くできてないから、この本を書かせてもらったわけなんだけども、要するに、それができ、やるためにはどうしたらいいか。はい。それはもう台湾との連携しかないんですよ。絶対そう思いました、私も。なんでかというと、台湾は、言葉が同じですから、うんうんうん、それは台湾にはもちろん、あの台湾語とか、いろいろ他にもあるけど、うんうん、もう中国語で、同じ言語を使っておりますので、うんうん、しかも多くの台湾人が中国に働きにも行ってて、うんうんうん、そして学術的にもつながりがありますから、うんうんうん、このネットワークを今から日本がこの中国へのネットを張ろうとしたって、日本語と英語のそのあれでそのどのくらいが食い込めるかってもう無理なんです。無理ですね、そう思います。そうすると、やらなければいけないのは、うん、台湾との連携なんですよ。そう思いました。今回強く思いました。それで、うん、これを早くやらなければいけないということで、台湾と の、 その台湾の凄さですよね。そう思いますね。少年野球とプロ野球の違いがあるわけですから。それをインテリジェンスに関しては台湾にね、これ読んでくれたらそれ分かるじゃん。もう分かる分かる、すごく分かる。もうそのことがもう、いや、関節書かれてるじゃないですか。その日本でアビガンがまだね承認をされないと、それはその厚生労働省の、まあ分かりやすく言えば天下り先を確保するというその村根性の中で、国民の命なんて関係なく動いてんだと、はい、だからアビガンすら日本ではまだその、はい、患者の希望がなければ使えないという状況が永遠と続いているわけで、そこら辺のその村根性っていうのは永久に治らないものなんですか。いや、これがね、タツさんね、これね、はい、要するにね、うん、この私はもうずっとそら、官僚の記事も書いてきたわけだから、そうですね、もう答えはもう分かってるわけですよ。国民の命関係のない集団だから、この人たちは、うん、処理能力はあるんですよ、うん、このその省がずっとやってきたこと、うんうんうん、要するにその設置法が書いてあると、はい、まあ、厚労省なら厚労省設置法、はい、財務省なら財務省設置法、うん、それがあって、例えば厚労省に至っては111項目にわたる仕事がダーッと書かれてる、はい、で一つ一つ全部見ていっても国民の命を守るという言葉はないわけですから、ないわけですから、すごい話。そうするとこの人たちは法律に基づいて、うん、あなたはこの省のこの局のこの部ですから、うん、で今この課にいますからこれをやりなさい、うん、はいって、それで処理能力があるからこれをやる、うん、けどその一番元の自分たちは国民の命を守るためにあるっていうのが、うんうんうん、全く欠落した連中ですから、最大原則が欠落してる。そうなんですよ、うん、だからそれ分かってるから、うん、もう散々だからエイズ、はい、薬害エイズの時も散々書いた言葉を今回も久しぶりに書かせてもらったんですけど、うん、要するにあの緑十字が、はい、厚生省薬務局分室と言われてたわけですよ、ね、私たちはそういうふうに名付けて書いてたんですから、はい、それは
会長、社長、東京支社長、全部天下りですか。天下りってね。天下りですか。そうすると、厚生省、今の厚労省、厚生省の、はい、あの役人たちはどこを向いて仕事をしてるかというのは、うん、その業界に向いて仕事をしていますから、うん、国民の命なんか一個も考えてないんですよ、うん、それこれからも変わりませんから。変わらないね。変わらないから、うん、で私は厚労省を改革してほしいとか、うん、そういうことはもう一言も言わないことにしたんですよ。無駄だから腹立つから腹立つからもうしなくていいと。とにかく政治家が主導して、うんうん、で言われたことは彼らがやるわけだから。そうですね。そこに置いてなきゃ言うの。彼らは言われたことはやる集団ですから、うん、秀才君たちですから、うんうんうん、だからその秀才君たちはこう政治家が私たちが選んだ政治家によって、うんうんうん、お前らこれをやるんだぞっていうふうにこうやってもらって、まあ、これが民主主義ですから、これはこう占領によってこれやってもらわないといけないわけでね、うんうんうん、もうそれで、政治家たちにはもういろんな番組を通じてもそうなんだけど、いろいろ言ってるけど、うん、もう厚労省の役人には、ね、もう言いません。まあ、言わない。で、三宮先生、もう一つね、その、これ聞かれる人の興味持ってるのは、このウイルスは、まあ、先生の本読むと、まあ、なんとなくもう全部わかるんだけれども、やっぱり研究所から出たものだと考えるのが普通ですよ。これはね、最初にその生物兵器説が出たんですよ。うん、それは、なんでかというと、うん、その人為的に操作してるからなんですよ、うんうん、そうですね。で人為的にその S スパイクっていうその、うんうんうん、この AC 受容体あの、はい、人間のこの気管支にあるこの受容体にこの入り込めるように操作してあるから、うん、これは生物兵器なんだっていうふうに、うんうんうん、このまあバーッとルフされたわけなんですけど、はい、うん、あの私はそれは内部告発者が出ない限りは、うん、あの それをやったとして、うん、やった本人が告発しない限りは無理だし、うん、そんなことはなかなかないだろうなと思って、うんうん、そうするとこの業界の人たちに、はい、取材をして回ったら、はい、そのもうここの本に書いたその2015年の、うんうん、この赤精霊、このコウモリ女と言われるウイルスハンターと言われるこの、まあ、当事者ですけども、この武漢病毒研究所の赤精霊主任研究員が変わったこの論文に行き着くわけですよ。みんなこれを言いますから。うんうん、そうですね。そしたら、これマウスで実験してるんだけど、ちゃんとここにあの感染できるように操作して、それで実験してるからと。で、こんな危険なことをしたらダメだぞと。何を目的です。ということで、うん、それが2015年のその11月9日に、うん、ネイチャーメディシンにこれが出た、うん、そしたらその兄貴分のネイチャー、ネイチャーがね、ネイチャー本誌の方に、うん、3日後にこのバトラー記者っていう、まあ、有名なベテランの記者が、うん、こんな実験をしてはいけない、これの危険度はこのぐらい高いんだっていうことを、うんうん、これ記事がもう出てるわけですから、はい、だからほら並行してるわけですよ。そういうことですね。ネイチャーメディシンがこれを11月9日にこの掲載をします。掲載をする。これ非常にこのほらあのあれクラスになるとものすごいあの検証するじゃないですか。そうですね。精査がすごいからね、あの、もうあの検証の度合いがすごいから、うんうん、その段階でこれは問題だっていうことになってるから、うんうん、それでもう直ちに3日後のネイチャーにこれが出るっていうぐらいの大もので、それがやっぱり遺伝子の関係のその学者たちがみんなこれを言うわけですよ、ね、そうですよね。そうすると、うん、あここでそういうふうにマウスにこの、うんこれを操作して、うん、映るようにして、そしてこういうふうになりましたと、うんうん、ああそうなんですかと、それをきちんと管理できる国だったら、うんうん、そういうことだね。それは問題ないんだけど、それが恐ろしい、恐ろしいことが書いてますよね。そういうことですから、ね、実験動物は売るだろうみたいなこと書いてますから実験動物を売って懲役12年、ね、この一番有名な遺伝子の、うん、あの組み替えとかで一番有名な中国農業大学の李寧教授が懲役12年それで食らいました。そのあれがあるわけですからね。4500万の罰金をって、それ今年判決が出たんですから。いやーすごいことですよね。いやいや、それで、うん、
業界の人たちが、まあ、私はもう、このコメントに出てくるその、うん、台湾人士の林健良さんとものすごくもう古い付き合いなので、はいはい、彼はだからこの遺伝子、まあ、医師だし、もう87年に東大のその遺伝子の、うん、あれに台湾から留学してきた医師ですので、はいはい、そういう論文は全部見てる人なんですけど、うんうんうん、その彼がやっぱりここを指摘してですね、うんはい、これはものすごい問題なのは、うん、2017年に武漢万法に、はい、武漢病毒研究所の、はい、このコウモリのこれやってる研究者が、はいはい、その素手でこれを触って防護もせずにおしっこを浴びてっていうねそういうことも武漢万法にすっぱ抜かれてるんですよっていうことで、はぁ、生々しいことですよ、ね、そのレベルかって本当そのレベルか、私たちでもそんなことしないですしないしない怖いですよ、怖いですよ、怖いですよ、素手ですよ、素手でこれもあるし、おしっこされちゃったんだよ、あれってねって、もう幸いなことに感染してなかったと感じました、ね、なかったんだよ、もうめちゃくちゃですよ、いや本当ですよ、ね、それでね、その、うん、今回私はあれを知らなかったんですけど、はい、その2018年にその、うん、この北京のですね、はい、その科学者、あの大使館にいる、まあ科学者たちがいますから、はい、それが2018年の1月から、うん、何回かに分けてその武漢病毒研究所に視察に行ってるわけなんですけど、その人たち の、うん、その公電の報告、国務省への報告ですよね、はい、うんうん、それを今年そのこういう問題になってから、うん、ワシントン・ポストが引っ張抜いたわけですよ。そうですね、うん、それをの、あ、そうかと、ワシントン・ポストこれ引っ張抜いたんか、うん、でその内容がをこの中にも書きましたけど、うん、とにかくその恐ろしいほどずさんで、ずさんだっていうね、うん、もう恐怖を感じるぐらいのずさんさだったっていうことが、うんうんうん、これ公電で報告されてますから、そうですね、はい、そうするともう答えはもう出てきますよね、うん、そういうことですよね、生物兵器としてどうこうしてたとかっていう、うん、そんな、そんな次元レベルで次元じゃないですね出ちゃったって感じですもんね、だから、うん、私はその詳しく書かせてもらったように、その2月6日のその河南理工大学の蕭波東教授が、うん、その世界の1700万の人の科学者が見てる、うん、リサーチゲートという有名なサイトに、はい、突然その論文を発表するわけなんだけど、はい、うん、そこでもこの河南海鮮市場が発生源ではないということを、うん、そうですよね、書いたわけですよね、うんうん、それでこの武漢のその研究所のことを詳しく言って、うん、それでとにかくその菊頭コウモリは武漢に飛んでいないってそういうことで、距離的に無理って書いてますよね、河南海鮮市場では売られてませんし、 うん、そしたらどこに行ったんだって話したもん、ああありますよね、うん、だからもう答えはだからずっとね、まあ、私そのこれ生物兵器なんですかとかなんとかって言うと、うん、聞かれていろいろするんですけど、はい、いやこれ申し訳ないけど、うん、これ中国のこのずさんさというものを理解してもらわないと、これを前提に考えないとね、うん、そういうふうにその生物兵器テロとか、うん、いやいや、そこを将来考えてたかもしんないけど、うん、そういう問題以前だと以前の問題ですよねだからその厄介な中国とどう付き合っていくんだってことがね、また先生のこの本の内容に投げかけられているけど、うん、だからそこなんですよ、だから、うん、そのこの昨日から今日にかけてもその、うん、その自民党の人たちに取材すると、はい、うん、もう腹が立ってるわけですよ、みんな、うんうんうん、そうだろうね、この政権、要するに、うん、安倍一強に対して、うん、そして二階幹事長に対して、うん、この執行部に対して、うん、それはまあ匿名の人に一応匿名の中継議員ってことにしてるけど、誰に聞いても怒ってますよ、うん、怒ってるでしょうね、怒ってますよ、うん、そうだと思う、それで誰が考えたって、うん、その中国からの全土からまず入国を禁止して、うん、そこからその感染源、うん、日本の中でも感染した人、うん、これを追いかけていって、うん、そしてもうクラスターも一つ一つ潰していって、やらなくちゃいけないのに、うん、それのできないような国に、うん、
何が語れるかっていうことで、やっぱり自民党の人たち、ね、怒ってるわけですよ。うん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 、そうすると、うん、昨日の、はい、この自民党のその外交部会が、はい、この習近平国賓来日をもう、うん、中止すると中止、うん、それでこの香港の国家安全維持法のこれの非難声明、これ両方、うん、これを、うん、自民党として出すぞっていうことに、うんうんうん、二階幹事長がストップをかけてきて、うん、その昨日のその会議がまたすごかったわけですよ。そうですか、うん、それで私も今日のツイッターにも書かせてもらったんだけどね、はい、それ向こうは何て言ってるかっていうと、うん、その先人たちが築き上げてきた、うん、その中国とのこの友好、うん、こういう関係をぶち壊す文言はせめてやめてくれっていうことで、それでものすごい攻防があったわけですね、うんうん、なるほど。そうすると、はい、日本のメディアはこの中国側、親中メディアばかりです、うん、その通りですね。で特にこの今、地方紙でもあれ、うん、ちょっとそっちの方でも河北でも見てもらったらいいと思うんだけど、うんうん、共同通信が流してる記事がですね、うん、その河村建夫とか要するに二階の懐刀のそういう、うんうん、はい、そこばっかりに取材して書くもんだから、うん、そっちに寄ってくるんですよ。まあそういうことだね。これ日韓議連の、日韓との時も、うん、ネタ元は河村建夫なんですよ、うん、なるほど。それでそこに聞いてまた今日も記事にしてるわけです、うんうん、それで、その先人の努力がどうこうのみたいになるわけなんですけど、はい、うんうん、いや先人の責任を問うべきであって、うん、いや本当だ、増長に増長をさせて、うん、重ねてきたっていうね、うん、それでここまでのモンスター国家を作り上げた、うん、いいダクダクとその意向に、うん、はいその通り、うん、その通りで、中国に対してそれは違うよという、うん、ノーと言える日本でなかったがためにこれほどのモンスター国家にしてしまったことに対して、うんうん、先人を懺悔させよということを、なるほど、これは日本人の生き残りのためにも、うんうん、この先人を反省させなければいけないし、うん、メディアも反省しなければいけない。その通りです、うん、私たちは、うん、これはもうどうしても、うん、この中国との付き合い方、うんうん、そして今後全体主義独裁国家軍、そうそう独裁国家、国家軍で、うん、これがもう2つにこれも今分かれてきたわけだから、うんうん、いや経済は中国に、安保は、うん、アメリカにっていうことがもうできなくなってることが、うん、できないですね、全くできない、いい加減に気がつきなさい。そうだね、分かれって話ですよね、はい、それで私たちその日本の人の平和ボケで、うん、昨日もちょっと、うん、文化人放送局っていうネット番組で私発言したんですけど、はい、この安保、国連のですね、うん、その人権委員会でそのこの香港のこの国安法について話し合われたわけですよ、はい、そうするとその時に日本、うん、まあ、フランス、イギリスをはじめとしてこの国安法、香港国安法非難声明をやったのが27カ国なんですよ、はい、27カ国、うん、そうするとそれに対してものすごい攻勢に出たんですよ。反撃に出た中国が、50何カ国、キューバをはじめとして、うん、この称賛する、この国安法を称賛する声明、うん、称賛する決議の、ね、声明、うん、これ53カ国、そうでしょ、うん、27対53ですよ、うんうんうん、負けてるんです。ダブルスコアで負けてますから、ダブルスコアで負けてるんですから、うん、そういうその、うん、日本のその人たちが平和ボケしてるけど、うん、決して自分たちの自由主義権の方が、うん、有利だなんて思っちゃいけない、ね、思っちゃダメなんで、本当にダメですね今。だから日本のこの政界を見ても分かるように、うん、マスコミの論調を見ても分かるように、すでにそういう中に自分たちがいるということを、取り込まれているという状態をね、うん、それをいるということを分かった上で、うんうん、自分たちの一票一票というものを、うん、そしてこのいろんな、まあ、今 SNS でこうツイッターその他で自分たちの意見も発信できるわけだから、その本当の日本のために頑張る勢力、うん、頑張る政党、うんうん、頑張る人たちを応援するように、はい、一人一人が盛り上げていかないと危ういということ、危ういと思う、日本の将来は危ういということを、その通りですね、ちょっと佐藤さんにも、はい、ちょっと強調して
はい、このああのいろいろ、うん、歩いてほしいと思います。はい、わかりました。もちろんです。先生、なんか先生もうあっという間に時間が経っちゃってごめんなさい。ねえ、いやまたさ花園飯店行って、はい、このやりたいよね。そうですね。なんでこの台湾がこれほど完璧な、そう完璧な勝利をされた、まさにここからなんですよっていうことで、うん、やりましょう。やりたいですよね。うん、楽しみにしてます。本当ありがとうございます。どうもありがとうございました。ていただいてありがとうございました。どうこれあの皆さん方にとにかく、はい、見てもらいます。はい、お願いします。また9月に先生、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。